妹よ、今日は前々回くらいの動画に引き続き、強いインファイターさんを探そう、というテーマでやらせてもらっちゃおうか。了解だよお姉ちゃん。この企画もシューターさん、オールラウンダーさんと来て、ついにインファイターさんで最後だね。うむ。そしたら早速、私たちの作った表の発表からだね。繰り返しになっちゃってあれだけど、この表のルールに関しては、機体レベル80、拡張パーツなし、アーマーピアッサー発動の状態で敵を攻撃した時の、実際のよだめになってるです。そして細かい説明をさせてもらうと、左から機体名、名前が黒文字と赤文字2個ある子は、赤文字の方は FPA での強化状態の時のもの。そしてその横、通常格闘に関しては、ワンコンボのダメージになってて、さらにその横の攻撃回数は、ヒット数ではなくて、ボタンを押せる回数になるです。それで特殊格闘、メイン射撃と続いていくんだけど、そちらに関してのよだめは、ヒット数ではなくて、ボタン1回押したダメージになっていて、弾数の横、マガヒっていうのは、マガジン火力の略で、威力かける弾数のことに、さらにその横の横、麻痺割る率っていうのは、マガジン火力割るリロード時間のことなので、リロード1秒あたりのダメージになってるです。あと、数字が赤いのは特に性能が高い部分になっていて、背景が薄い青のところは射撃属性攻撃、緑のところは射撃と格闘の複合属性攻撃になってるです。そしたら次は本題である、強い子探しといっちゃおうか。了解だよお姉ちゃん。インファイターさんで重要な攻撃といえば、通常格闘。そして表の中で特に強い通常格闘を持ってるのは、FPA 使用で強化状態になったゴッドさん、マスターさん、ワンワンキングさんだね。うむ。あと強化状態のその3期には劣るけど、普通の状態のワンワンキングさんとエピオンさんもなかなかだね。インファイターさんの場合、空中コンボを前提に考えると、通常攻撃がメインになるから、このあたりの子は強機体と思って良さそうだよね。そうだねお姉ちゃん。空中コンボは基本的には通常格闘3コンボまでだもんね。うむ。3コンボを得る前に、チェーンブレーカーやサブ並走とか、他の技を挟むと3回縛りがリセットされて、さらに長時間コンボも可能っぽだけど、その場合でも通常格闘が多く触れる方が有利なことに変わりないからね。ただ、この3コンボの使用、なんかちょっと微妙な部分もあって、時々3コンボ繋がらないことがあるんだよね。その辺はまだ研究不足だねお姉ちゃん。だね。あ、それと、FPA での一時的なインファイターさんとして、アレックスさんとフルアーマーユニコーンさんもいるんだけど、このうち緑コーンになった FA ユニコーンさんが、5回格闘で引き寄せのサブ並走持ちなので、実はかなり優秀だったりするね。いいね、お姉ちゃん。とはいえ、通常時の FA ユニコーンさんは格闘ダメダメだから、総合的な強さでは、やっぱりゴッドさんたちが強い感じだけどね。そうだねお姉ちゃん。ゴッドさんたちはダメージが普通にある FPA で強化状態になるのに、効果時間も60秒、きりあるもんね。うむ。ワンワンキングさんなんてダメージなしの FPA にもかかわらず、たったの30秒なのにね。そしたら今日はここまでにさせてもらっちゃおうか。了解だよお姉ちゃん。ではでは、ご視聴ありがとうございました。